こんにちは、トラスト企画の阿部ちゃんです。本日ご紹介する車はですね、こちらのシルバーの R32GTR なんですけれど、ちょっとですね、今日は普段のね、車両販売の動画とは趣向を変えて、これからね R32 を欲しい方、買うか迷ってますみたいな人のために、購入する時にどこを見たらいいかっていうのを重点的にご紹介できればなと思います。この車個体の程度とかっていうよりかは、R32 全体の劣化しやすいポイントですとか、壊れやすいポイント、購入する時にはあらかじめここはチェックした方がいいよっていうところをですね、32オーナーの私が皆さんにご説明したいなと思います。なので、購入シミュレーションですね。皆さんが例えば中古車屋さんに行ったと思ってこちらをご覧いただければきっと楽しい動画になると思いますので、よろしくお願いします。では早速見てみましょう。いやー、事前にね電話して予約したんですよ。今日はちょっとシルバーのね32が見たくてちょっと来たんですけど、なんかすごい専門店って感じで車がいっぱいあります。なんだここ、なんか GTR しかないな。すごいな、やっぱ専門店ってすごいな。あれだ、あれです。事前にネットの方でねちょっと目星をつけて見に来た車、これですね。シルバーの32、かっこいいな。うわー、 GTR だ。すごい綺麗だ。欲しいな欲しいな。いいな、いいな、いいな。もう買います。買います。これがね一番ダメな例です。トラスト企画のねこちらの動画をご覧のお客さんは決してねこういう風に浮かれずに冷静に車を見てください。もちろん浮かれる気持ちはとってもわかるんですけれど、こういうところに来てね車見ちゃうと結構舞い上がってもう買うってなることが多いんですけれど、せっかくね動画ご覧いただいてるんで、じゃあまず僕と一緒に外装からねチェックしていきましょう。ではまずは前回りです。前回りの劣化ポイントとしてはですね、よくねいろんな車紹介するときはヘッドライトが曇ってますみたいに言うんですけど、32のヘッドライトはガラスなんですね。ガラスでできてるので曇りはほとんどないです。ただ事故って割れちゃったりするとリペアレンズとかがないので本体交換になります。で結構、この車はノーマルバンパー、ボンネットもノーマル、リップスポイラーもノーマルなんですけど、やっぱりどうしてもねこういう下回りする車が多いです。この車もやっぱ吸ってますね。こういうの割れたりしてます。この辺は別にそんなに関係ないかなと思います。塗ればいいだけなんでね。今度横の方に行くんですけど、本当はねこういう風にノーマルタイヤ、ノーマルサイズのタイヤと純正のホイールなんですけれど、本当はジャッキアップしてこうタイヤをね縦にこう揺すってみたいんですよ。なぜかっていうと、このハブベアリング、ハブのガタが結構ね走行距離走ってる車には出てくるので、本当であればしたいです。ただリフトアップとかジャッキアップしてくれてそこを調べさせてくれる中古車屋さんって多分ないと思うんで、最悪このブレーキローター見てください。このブレーキローターを見た時に以前紹介した車みたいにサッビサビだったら、ずっと動かしてないんだなっていう風に判断してください。であとはこのブレーキローターの一番端の部分ありますよね。ここが要は元々のブレーキローターの面で、こっちのレコードみたいになってるところが削れた面なんですね。でここのね段差、これもちょっと確認してほしいです。ここね段差が大きいともうブレーキローター使用限界まで来てる場合があるので、そこもしっかり確認してください。であとは爪折りとかもね見ていただいた方がいいと思うんですけれど、純正のフェンダーライナーこういう風に止まってる場合はほとんど爪折りされてる車少ないんですけれど、台形タイヤとかね18インチとか入ってる車たまに爪折りされてます。で爪折りしてるとこから錆びてきてたりするので、ちょっとそこはね要注意です。じゃあサイドの面いきますね。
まずはねフロントウィンドウをよく見てください。 GTR は結構ね高速道路で走る飛ばす車が多いんで、飛び石傷がね結構あります。この車もちょくちょくありますね。で結構ひどいのはねこうひびが入ってたりするんで、ここもよく見てほしいです。であとはウィンドウのモール、ここはね毎回中古車紹介する時にもお話しするんですけど、32はここのこれリテーナーっていうんだっけな、ここのドアモール、これがね劣化します。ここね、この車はここからここまでもうなくなってますね。ここでだいたいこういう風にひび入ってます。で逆にこういうところにひびがなくて綺麗な車は1回変えてあるかもしれないですね。であとはこのウィンドウモール自体、これね片側めちゃくちゃ高いです、新品部品なので、ここは最初から綺麗なやつを買うか、もう1回全部自分で剥いで大光ゴムさんっていうところからここリペアゴム出てるんで、それを貼っつけていただくとか、あとはもうドアバイザーつけていただくとここ見えなくなるので、そういったところしていただければいいかなと思います。ただ最初から綺麗なの買うに越したことはありません。で次にルーフなんですけれど、ルーフねどうしても青空駐車してると塗装がこういう風に劣化しがちなんですけど、正直こういう塗装の程度とかはあんまり気にしなくていいと思います。よっぽどねもうクリアめちゃくちゃ剥がれちゃって見た目も悪いとかじゃない限り、あんまり塗装の程度っていうよりかはこういうモール類とか車体側の程度気にした方がいいと思います。塗装はね後からでも全然やり直せるのでというところですね。じゃあまず、モール類が劣化しますよと。あとはそうですね、このサイドステップ、純正のこのサイドステップあるんですけど、これ車によってはこの辺から浮いてきてるのがありますね。剥がれてきちゃってる車があります。なのでここもよく見ていただいた方がいいと思いますね。で次にドア開けてみましょう。ドアを開けるとこれね前の車でもお話ししたんですけど、ここクォーターパネルの継ぎ目です。こっち側のね継ぎ目なんですけど、ここのシール跡、これがしっかりしてる、こういう風にねしっかり盛り上がってる純正のシールついてる場合はクォーターパネル変えてないんだなっていう風に判断していただければと思います。ただこういう風に錆が出る車もあるので、ここの辺要チェックです。であとはこのドアストライカー、これも一回変えてるんでしょうね。しっかりこうマーキングがされてるんで、このゴムがあるだけでドアの閉まる音だいぶ違います。でこうドアなんですけど、車体がね事故してたり激しく走り込んで歪んでたりするとドアの閉まりがねあんまし良くないです。ちょっとこの車でやってみましょう。ほら分かります？パンって閉まるじゃないですか、ドアの閉まり方。これがねいい証拠です。であとはこのドアとのこのチリ、ここもね結構ずれてる車が多いです。修復歴があったりするとね。なのでこのドアの閉まりとチリ、ここはね確認した方がいいと思います。気持ちよくパンって閉まる車はいいと思う。はい、では次、懸案のですねリアセクションです。もうねここが前にねみーくんも言ってましたけど、32のアキレス腱、このリアのタイヤハウス、このリアフェンダー周りですね、ここがね錆びます。かなり錆びます。でこの車もね例に漏れずもう錆びてきてるんですね。運転席側はねそうでもないんですけど、錆びる車はまずはねこの辺塗装がね盛り上がってきたりとか、この辺から錆びてきたりします。運転席側はそんなにひどくないですね。助手席側結構来てるんで今お見せしますね。であとはこの純正のマットカバーありますよね。これはね洗車の、2回に1回ぐらいはここのねボルト2本外して洗った方がいいですね。じゃないとこういう風に錆びがついてきます。ここにね水が泥とかねゴミがたまると
水がね出ていかなくてずっと湿ったまんまになっちゃって、こういう風にサビが出てくるので、持ってる方はたまに外して洗った方がいいと思います。でこれからね中古車を買う方はこの辺のサビもしっかり見てください。ここもねこういう感じ。じゃあ次に、リアウィンドウは毎回ねこのモールの浮きが出るよっていうところと、あとはこの辺にサビが出るよっていう風にお伝えしてます。この車はねサビはまだ出てないんですけど、若干モールが浮いて直したのかな、そういう感じの跡がありますね。ここねモール高いです、新品で買うと。確か全部セットで8万いくらとかしてるはずなんで、もともとねここは綺麗な車を買った方がいいと思います。自分で後でやるとお金がかかる。では次にリア周りいきます。こちらの GTR はここにねトランクリップスポイラーニスモのねあると思うんですけど、あれがついてないんでこの辺はすごく綺麗です。で逆にトランクリップがついてる車はトランクのねこの辺とかこの辺とかに水がずっと残っちゃうんで錆びがちです。でただノーマルのね GTR でもここ分かりますか、このウイングのステーのゴムがもう錆びで膨らんできてるんですけど、ここねかなり錆びます。で中にこうなんていうんだろう、この字型のステーがあるんですけど、それがもうボロボロに錆びちゃって、もうひどい車はかなりね膨らんできてますね、このステー。ここはね車外パーツ緑整備さんとかからも出てるんで、もう膨らんでる車はね変えた方がいいです、早めにね。はい、では次にトランクです。トランク付近で見てほしいのはここね、このクォーターパネルの継ぎ目、これが純正のシール跡です。これがある場合は変えてないんだな、事故してないんだなっていう指標になります。であとはそれだけじゃなくてですね、この辺見ていただくとまあ普通に綺麗じゃないですか。こういう感じでね綺麗だと思うんですけど、例えば長期外に置かれてた車、長期雨ざらしだったような車はこういう風になってます。わかりますかね。こんな感じで、ここね本来トランクから入ってきた水がこう通ってきてこっちから流れ出ていく通路、みたいな感じになるんですけど、この辺がねかなり汚れてる車はずっと動かしてないんだなとか、ずっと雨ざらしだったんだなっていう風に思っていただいていいと思います。でオーナーの方はここもたまに洗ってあげないと錆びますので注意してください。あとはここのねモール止めてるネジ、ここも錆びてる車はずっと雨ざらしだったのかなっていう指標。あとはこのワイパーのこの台座のとここもね結構錆びます。3人はここは34とかの部品も錆び対策されてるやつがあるんで、それに変えていただくか、もうリアワイパーは潔く取っちゃう方が結構いますね。トランクの内張りとかはこの車は綺麗ですね。やっぱり水溜まってるな。これねこのどっから水入ってるのか分かんないですけど、水溜まってる車あります。でこれねまだ錆びてないんですけど、これずっと水溜まってると錆びますので、ここもね見ていただいた方がいいと思います。3人のトランクって結構広いんですよね。普通に人1人ぐらいだったら入れそう。キャンプも行けそうですね。さあ今度は助手席側のリアフェンダー付近行きますよ。結構錆びてます。こんな感じです。これはもう結構錆び進行しちゃってるんですけど、見えますかね。こんな感じ。こういう逆光だ。こういう感じにねもう膨らんできちゃってるんですよ。でこれはねもちろんその融雪剤の影響とかねいろいろあると思うんですけど、洗車の時にちょっとねケアしてあげるだけでだいぶ違います。
こういう車ってこのフェンダーの裏のところに絶対ね、やっぱりほらこういうね泥があるんですよ。ほらほらね、こういうほらすごいですよ。ほらほらほら、こういうね泥がずっと湿気を含んじゃってて、こういう錆が進行しちゃうんですね。なので必ずね洗車していただく時にはここも気をつけてもらって、これだってこのままだったらこっちのあれですよ、マットガードのとこも絶対溜まってるはず。うわやばいやばい、今見せますね。ほらこんなに、うわこれはね錆びます、どう頑張っても。オーナーの方はこれ気をつけてください。であと買う方、フェンダーにねこういう風に錆び出てる車は極力避けた方がいいと思いますけれど、どうしても値段との折り合いがつかなくてこういう車買うっていう時は、もうこういうところに板金する費用も頭に入れといた方がいいと思います。あそこはね結構錆びるとこですね。外装はこんなところですね。見てほしいところとすれば主にウィンドウモール付近、リアフェンダー付近、あとはトランクドアのパネルの継ぎ目のとこは見てほしいです。でもしね中古車屋さんの方がリフトアップもしくはジャッキアップしてくれるっていう場合は、タイヤを持ってもらって前後左右にガタがないかしっかり確認していただければいいと思います。はい、では次にエンジンルーム編です。この手の車買う方は必ずエンジン見せてもらうと思うんですよ。見たいですよね、普通にね。で多分ね普通の人がパッとエンジン見ても多分分かんないと思います。どういうところを見て買ったらいいか、もしこういうことがされてるんだったら要注意みたいなとか分からないと思うんで、ちょっとね僕が知る知識を皆さんに紹介したいと思います。まずは、ラジエーターより手前フロント側ですね。このホーンとかエアコンの配管があるあたりなんですけど、この辺見てください。分かりますかね。ものすごいこの辺ギトギトしてるんですね。これはねエアコンのガスが漏れてます。もうエアコンに関しては僕に任せてください。ここにねオーリングあるんですよ。3人ってこのとこのオーリングが劣化するとガスがここから漏れちゃいます。でガスが漏れるとどうなるかというと、エアコンは効きませんというところですね。この辺の部品ももう30年ものなんで、3人の場合はこのリキッドタンクとかもね変えた方がいいと思います。もう相当年数経ってそうで、こういうところがちゃんと綺麗になってるかどうか、あとはエンジンかけさせてもらってエアコンがちゃんと効くかどうかは必ず確認した方がいいと思います。では次にラジエーターのあたりなんですけど、結構ねこういう風にここのマウントのゴムがへたるとラジエーター結構動きます。ここのゴムは何円もしない部品なんで変えた方がいいと思います。であとはシュラウド割れてる車もあるので、この辺もしっかり見た方がいいと思います。あとはですね、このラジエーターの上が樹脂タンクなんですね。でこのカシメのあたりから水漏れてる車もありますし、ホースの継ぎ目の部分、こういうところからクーラントが漏れた後ないかなっていう風に確認すると、この車はね実はちょっと漏れた後あるの分かりますか。こっちの中でこのアッパーホースのねこのエンジンの付け根のあたり、ここもね漏れた跡があるんですね。こういうのあるとなんかもしかしたら過去にオーバーヒートとかそういう問題があったんじゃないかなみたいなちょっと推測ができると思います。であとはですね、エンジン本体なんですけど、これね
クランクセンサーなんですよ。でここよく見てもらうと、新車時はね、ここに封印シールついてるんですよ。点火時期をいじらないようにね。でこの車はもうそのシールが剥がされてて、なんかマーキングありますよね。こういうとこに、ここもね、ここ、なので一回これは点火時期触ってるなっていう風に思った方がいいと思います。なぜ触ってるかっていう理由はちょっとわからないですけれど、完全にノーマル状態ではないなというところが分かりますね。で次にですね、このカップリングファンです。この車はまだ大丈夫そうかな。大丈夫そうですね。結構こういうところに亀裂入ってる車が多いんです。でもここもちょっと入ってますね、この辺。これはね、亀裂入ってたらカップリングファン変えないといけないので、これはちょっと事前に見といた方がいいですね。ファン砕けたら即時オーバーヒートですから、オーバーヒートするとね、対応によってはエンジンブローしますんで、ヘッド歪んだりとかね、することがあるんで気をつけてください。で次にパワーステポンプ。その前にごめんなさい。このタービンのウォーターライン、このホースのね、この付け根のところから避けて冷却水が漏れたりします。これ一回変えてるね。ホースすごい新しいんで一回変えてますね。ここもオーナーの方は気にしていただいて、必ず走る前とかエンジン見るときに、この辺はチェックした方がいいと思います。これから買う方もこの辺の程度は見た方がいいです。このパワーステポンプの下のところに冷却水が絶対垂れて乾いてシミになってたりするので、それがあったらちょっと要注意ですね。であとね、この車パワーステポンプ見てください。見えるかな。オイルにじんでますね、かなり。これはね、このパワーステのホースの付け根からオイル漏れてますね。これね、ひどくなるとパワーステ効かなくなります。これもね、そこだけのパッキンで治ればいいんですけど、パワーステね、効かなくなるともう GTR 絶対運転できないんで、重捨てすぎて。なのでこうなってたらリビルトのパワーステポンプ買うのが早いかなと思います。その時にホースもね変えちゃえばコーチも浮くしいいかなと思います。ちなみに僕の3はこのパワーステポンプのプーリーの中のベアリングがもうガタが出ちゃって、エンジンかけるとガラガラガラってなってたんですね。なのでリビルトのパワーステポンプに交換しました。リビルトのパワーステポンプだいたい6万円ぐらい、工賃込みで10万いかないぐらいかな。そんぐらいですね。であとはタイミングベルトとかの交換がこれ平成16年に交換されてるってことなんですけど、もう距離数いってる車をこれから買う人だったらもう変えることは前提にした方がいいと思います。だいたいパワーステじゃねえや、タイベル、カムシール、テンショナー、エアコンのプーリー、あとクランクシール、その辺はね全部ウォーターポンプもか全部変えた方がいいです。全部変えると工賃込みだいたい20万円ぐらい多分取られると思うんですけど、その辺はねもう変える前提で考えた方がいいと思います。では次にこっちの、吸気側いきますね。ちょっと突っ込みどころが多いです、この車。まずはこのタービンのインレットのチューブ、この間僕バフ掛けしたんですけど、ここ見ていただくとずれてるの分かりますか。ここ隙間がねここ開いてるんですよ。こういうのがあると一回外してるんだなとかね、このホースバンドも本来の位置からちょっとずれてますよね。なんか雑に整備されてたのかなみたいな、そういう印象。あとはこれエアフロのね、これエアフロなんですけど、これゴムのホース、ここずれてるの分かります？ほら開いてるんですよね。ここ隙間があるんですけど、こっからね隙間から空気吸ってるとエンジン不調です。
本来このエアフロメーターで測った空気の量と違う量が入っていくんで、すごく燃焼が濃くなったりとかしてエンジンの調子悪くなります。この辺のホース関係、見た方がいいですね。ちゃんとついてるか、外された形跡はないかみたいなのは気にした方がいいと思います。で、あとね、この車もあるんですけど、よくあるのがこのパワステのねセンサー、これ1個ちぎれてます。パワステタンクね。でもこの車はまだオイル入ってますね。でもここ見ていただければ分かるんですけど、全然使用に必要な量入ってないです。このフロートのとこだけ浸ってる感じ。これも見といてください。これやっぱ漏れてるからね、どんどん減っていくわけですよ。で、あとはこの辺 ABS のユニットなんですけど、このね、ここの下のところからオイル漏れてたりします。ただこの車すごい綺麗ですね。いい感じ。これはすごくいいです。はい、あと次はこのインマニサージタンクの付近です。ここら辺でよくあるのがね、32はねガソリン漏れるんですね、インジェクターから。この辺で、この車はね、このインジェクターの本体がシルバーになってるんですね。これは34用なので対策品に変わってます。ただこれね、一回も変えてない方は、このインジェクター、黒いねボディのインジェクターになっていて、この下のところからおそらくガソリン漏れてる車がちょくちょくありますね。なのでこうエンジンルーム開けてガソリンの香りがプーンってするときは、ここ見ていただいた方がいいと思います。これから買う人もここはちょっと必見ですね。見といてください。で、あとはこの辺のねインジェクターとか変えてるついでにインマニもばらして、ここのガスケットが変わってる車もたまにあるんですけど、ここね純正のガスケット紙なんですよ。紙ガスケットが、この辺のガスケットが抜けるとアイドリングが不安定になったり、回転がずっと上がりっぱなしだったりみたいなことになりますんで、ここがねメタルに変わってる車はいいかなと思います。エンジンかけてみてアイドリングちゃんとしてるかどうかも確認した方がいいですね。で、あとはこのスロットルのこれスロットルのね戻りのバネ、スプリングなんですけど、このスプリングを巻いてあるプラスチックの台座、ここが結構割れます。ここが割れるとスロットルの戻りが悪くなって、ずっと回転がちょっとずつ上がってるみたいなことになります。これ僕のね奥さんの車でも実際ありました。この辺はヘリテージパーツがニスモから出てるんで変えていただいた方がいいと思います。これから買う方もこの辺は見といてください。しっかりねスロットルの戻りがちゃんといいか見てくださいね。あとはそうですね、これ PCV バルブなんですけど、PCM バルブか。これはねブースト圧をノーマルでコントロールしてるバルブになるんですけれど、このホースのここに黄色いマーキングあるの分かりますか？ここにねオリフィスって言って、こう内径が絞ってあるナットみたいなの入ってるんですけど、それで純正のブーストを、0.7 から 0.75 ぐらいに制御してるんですね。で、これ触っていただくとここに入ってないです、この車。だからオリフィス抜かれてて、多分ブーストは 0.9 ぐらいまでかかる仕様になってるのかなというところですな。で、あとはこのブレーキのマスターシリンダーなんですけど、見えるかな、下のところにちょっと垂れた跡あるの分かります？あれねブレーキフルード垂れた跡なんですね。ちょっと見えづらいですけど、あれブレーキフルードずっと垂れてると、ブレーキフルードは塗装侵食するんで錆びます。なのでこの辺はねオーバーホールした方がいいかな。で、これから買う方はここのマスターバッグの下のところ、塗装がすごく剥げてたりする車はやめた方がいいです。で、あとはブレーキフルードの色とかね、これはすごい綺麗です。あとはブレーキフルードより汚れるのがクラッチフルードなんで、クラッチフルードはねちゃんと見た方がいいですね。
ああ、うん、いい感じこれはね、2年に1回ぐらいは車検の時には変えた方がいいかなと思いますんで、オーナーの方は参考にしてください。でエンジンかける前のチェックポイントとしてはそんな感じですね。じゃあちょっとエンジンかけてみますか。はい、エンジンかけました。でこの車はコンピューターもノーマルだしカムもノーマルなんで、アイドリングに大きいばらつきはないです。吹き上がりも OK で、見てほしいポイントとしては、まず音を聞いてほしいんですよ。ちょっとね、聞き慣れてない人は分かんないかもしれないんですけど、点火系、主にイグニッションコイルとかの調子が悪い場合は、こう1気筒死んでる場合にね、結構ボボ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 っていう、水平対向のスバルのエンジンみたいな音になるんですね。で吹き上がりもこんなねレスポンス良くないです。結構なんか開けてるけどついてこないなみたいな感じがあります。であとは1気筒死んでると振動がねかなりありますね、エンジン自体の。それはちょっと触ってみてどうか確認した方がいいと思います。であとはエンジン始動してる時に見てほしいのは、このプーリーとかパワーステポンプのプーリーとか、この辺のベルト関係回ってるところの異音がないかどうか。この車はねないですね。いい感じ。結構プーリーとかね、このベアリングへたってるとガーって落としたりするんで、その辺はチェックした方がいいと思います。エンジンは調子良さそうですね、この車は。じゃあ次にねちょっとエアコン見てみましょう。分かりづらいんですけど、パワーステポンプの下になんて言うんだろうな、三角形のなんかあるの分かります？あそこパワーステポンプのプーリーの下あたり、三角形のなんか見えますよね、こう鉄板の三角形みたいな。あれがエアコンのコンプレッサーなんです。あれが回らないとエアコンは効かないです。であれが回らない理由は、コンプレッサー自体が壊れてロックしてる場合と、あと三角の部分がマグネットクラッチって言って、あそこが電磁石で締結するとこのエンジン回転数と一緒にコンプレッサーが回るんですけど、そのマグネットクラッチが壊れてる場合、あともう一つがガスが単純に抜けててコンプレッサーが回らない場合っていう3種類があります。で大半の場合はね、こういうところにガスの漏れた跡があるんで、おそらくガスがないと思うんですけど、ちょっと室内の方でねエアコン入れてみましょう。よっ、さあどうでしょうか。見てください、回ってないの分かりますか？三角の部品回ってないですよね。っていうことはエアコンは効かないんです。その原因が何にあるかは分かんないんですけれど、おそらくガス補充したら回るような気がしますね。こういう車はエアコン効かないです。はい、では次にね室内のところを確認していきたいと思うんですけれど、内装とかに関してはどうしても劣化します。特にこのミラー関係。でもこの車大丈夫だな。ミラーのね自動書くのがダメになってる車、あとパワーウィンドウが開かない車等々あります。でもこの車大丈夫だな。であとはねよく壊れるのがこのライトスイッチ。これもう結構ガタ出てきてますね。こういう感じ。このライトスイッチが壊れると片方のライトがつかなくなったりとか、ライトつきっぱなしになったりっていう不具合が出たりします。であとはそうっすね、不具合出るとことすればエアコンパネル。
この車はね、イーコンはパネルつくんですけど AC つくわ、つく大丈夫だもん。でもこの温度上がるボタン、この AMB のボタン、この辺はちょっと反応が鈍いやつがありますね。この辺は確認してください。でオーディオとかはもう変えちゃうと思うんで別に大丈夫だと思うんですけれど、こういうねエアコンの吹き出し口とかこう壊れてたりとか、こういうとこね、これはもう皆さんご存知のとこだと思います。で、エアコンの吹き出し口は変えれば大丈夫なんですけど、ダッシュボードの浮き、ここダッシュボードの浮きはね自分で直すの結構難しいんで、これから車買う方は極力浮いてないのを選んだ方がいいと思います。でこういうねブーツ関係とかは変えちゃえばいいと思うんで、別に劣化してても気にしない方がいいかな。でちょっと今窓を閉めるんですけど、室内に乗ってねエンジンかけてて一番ね聞いてほしい音があって、今聞こえるかな。今電圧計映してるんですけど、聞こえないかな。今分かりました。電圧計ピクって動きましたよね今。車内の後ろのね、ちょうどリアシートのちょっと右あたりからカチッブーンカチッブーンってよく聞こえる車があるんですよ。それ何かっていうとですね、GTR4 駆ですよね。その4駆にするためにアテーサ ETS っていうね機構があるんですけど、それ油圧で動いてるんですね。でその油圧を貯める部品がアキュームレーターっていうこう黒いねこんぐらいの部品があるんですけど、その中身が劣化してくるとその油圧が貯められなくてアテーサポンプがずっと回っちゃうっていう不具合が出ます。でこの車はまさにそうで、後ろからねカチッブーンカチッブーンって定期的に聞こえます。でそのアテーサポンプ回るときって電圧すごく電気すごい使うんですね。でその電気を使った瞬間にこの電圧計がピクって動いたりとか、夜走行してるときは一瞬ライト暗くなったりとかね、そういうことがあります。であとはメーターの方を見てほしいんですけど、見えますかね。一番見てほしいのはねこの油圧計なんですよね。一番右上 RB の肝ですよ。油圧オイル管理で新車からね1回も変えてない車だと今だいたい950回転ぐらい回ってるんですけど、油圧明らか低いですよね。こう0キロ0とは言わないけど結構低いんですよね。これね実際かかってる油圧よりその油圧を測るオイルプレッシャースイッチっていう部分が劣化してて、実際の油圧より低くこう表示してたりするんですよ、ここの部分が。でこうアクセル入れても全然リニアじゃないですよね、動きが。これはね変えた方がいいです。これオイルプレッシャースイッチ確か15000円ぐらいかな。これをね変えてないと常にね低い油圧でずっと見慣れてる方は本当に油圧がかかってない時に分かんなくてエンジンブローしちゃったみたいなことにもなり得るので、ここは一番見てほしいですね。でオイルプレッシャースイッチは15000円プラス工賃ぐらいで変えれますけど、アキュームレーターは部品がね38000円ぐらいで、一回デフを変えるのにね32のアテーサユニットってデフの真上にあるんですよ。で結構ノウハウがあるショップだとデフ下ろさないでそのままやってくれるんですけど、そのアキュムレーター自体が回らなくて外れない場合は一回デフを下ろしてっていうことになると思うんで、工賃がね結構高いです。だからアキュムレーター変えるんだったら本体
込みで7、8万見た方がいいんじゃないかなっていう感じですね。だからこの音出てない車を最初から買った方がいいです。あの音が出てると四駆の反応がすごく悪いので、本来の性能を味わうことができませんっていう感じです。あと内装での注意点としては、これも毎回紹介してますけど、この C ピラー B ピラーのこの内張りなんですけど、ここがね剥がれてきちゃったりとか、こういう風にこうなんていうの、浮いてきちゃってる車が結構あるんで、ここ変えていただければいいんですけど、最初からないに越したことはないですよね。で、あとはね、シート関係の日焼けはもう日焼けしてない車を探すのが大変なぐらいだと思うんで、32の場合、その辺はあんま気にしなくていいのかなと思います。で、フロントのシートもね、距離に応じてこういう風にねへたったり穴開いたりしますけど、ここは車外シートに変えればいいかなと、割り切ってね選んだ方がよろしいかなと思います。はい、ではね、外装の注意点、内装の注意点、エンジンをかけた時の注意点、エンジンかける前にチェックしてほしい項目、いろいろお伝えしてきたんですけれど、やっぱり一番気になるのはね、下回りです。最悪外装とかエンジンはどうにでもなります。お金さえかければ。ただ潰れてますね、ジャーキポイントね。でもまあまあですね。リフトアップとかジャッキアップしてくれないお店に行ったとしても、最悪自分でねこうやって携帯のカメラを携帯のライト使ってこういう風に左右前後のジャッキポイント付近、あとちらっと見えるメインフレームとか、その辺ぐらいは確認した方がいいですね。こういう感じ。でもまあまあっすね。リアフェンダーの錆がひどかったから結構下回りも来てるのかなと思ったんですけど、やっぱりリアフェンダーは土泥のせいであそこまで錆びたなといったところが理由ですね。いかがでしたか？だいたいこのぐらいの程度の車だと、今ねさっきカーセンサーで調べたんですけど、カーセンサーで調べた一番安い車でも総支払い額277万円、車検なしで、この車のだいたいコンディションに合うかなっていう車、だいたい外装もノーマルで、ほとんどフルノーマルのこのぐらいの程度で305万円ぐらいっていうのがね32の今の実売価格です。で、結構ね30年前の車に300万出すのって結構勇気いると思うんですよ。なんですけどこちらのね動画ご覧になっていただいた皆さんは、これからこの車を買うときに失敗しないようにね、せっかく300万払うんですから、その中でも少しでもね程度のいい車選んでほしいし、そういう車をね国内の皆さんに乗っていただくことはとっても喜ばしいことだと思うので、ぜひこちらの動画参考にしていただいて、これからねお車買うときは、動画見ながら見ていただくのが一番かもしれないですけど、お家出る前ね、そういえばそういう動画もあったなと思って勉強してから行くとまたちょっと違うのかなといった気がします。で、本当にねすいません、暑くて GoPro がオーバーヒートしちゃいました。僕はまだ大丈夫ですけど GoPro が先に値を上げましたね。何の話だっけ。300万でねこちらのこういう車を買うんだったら、少しでもいいの買ってくださいねっていう話だったんですけど、この今ね今日この動画で使ったこちらのシルバーの、平成4年式 BNR32、走行距離18万キロ弱のお車はこのまま車両販売になります。
でこの車はですね、僕がこの動画を撮るにあたって隅から隅まで綺麗にクリーニングしました。室内もねゴミ一つ落ちてないです。でエンジンルームもさっきご覧入れた通り極力綺麗にしましたんで、よかったらいいかなと思いますんで、3人探してる方、そんなにねこの車もそこまで高くないと思います。トラスト規格のお値段だとねそこまで高くないと思うので、欲しい方ぜひね気になったら問い合わせよろしくお願いします。あんまりねうちの会社フルノーマルの車ってそこまで入ってこないので、その中でもこのシルバーかなりいいなと思ってますので、ぜひよろしくお願いします。ちょっとサビありますけどね、その辺は補修していただいて乗っていただければまだまだ活躍できると思います。では本日の動画は以上です。また違う動画でお会いしましょう。ありがとうございました。